はいどうも、車買うチューバーワンソクチューブです。今回はですね、レクサスの LX570 ブラックシークエンスというね、特別仕様車、こちらがね、デビューしたので、試乗してきました。今回はね、まず内装と外装編お届けしたいと思います。次回、ドライブフィールお届けしたいと思いますので、お楽しみに。で、こちらの試乗車のブラックシークエンスは、1191万6666円という価格になっています。で、試乗車のブラックシークエンスというのはね、いろいろな専用の内外装があしらわれていますが、こちらのね、試乗車はですね、さらにですね、モデリスタのエアロパーツがついていて、よりいかつくなっているという仕様になっています。これモデリスタの価格は含まれていません。それではですね、まずエクステリアから見てみたいと思いますが、このね LX570 いかついですよね。しかもこれね、ブラックシークエンスといって、黒いねメッキになっていたり、ヘッドライトのところが黒くなっているのでよりいかついです。さらにね、モデリスタもついてますからね。いや、いかつすぎる。で、こちらね、モデリスタのフロントリップがついています。トヨタのランドクルーザーをベースに作られたレクサス LX なだけにですね、エクステリアのね、外装のシルエットは似ていますよね。そしてブラックシークエンス、専用のですね、スピンドルグリルもブラック塗装になっていて、フレームも、漆黒メッキになっています。そしてこちらのヘッドライトはですね、これも中がですね、専用のクリアブラックになっています。で、LED もね、三眼になっていてかっこいいですね、これもね。このタイプの三眼が僕一番好きでしたけどね。で、こちらね、フォグランプとコーナリングランプがね、2つね、ついていますが、ここもね、クリアブラックになっているのがブラックシークエンス専用になっています。そしてね、ウインカーはこの流れるタイプになっています。LED ヘッドライトはね、もちろんアダプティブハイビーム完備です。続いて LX570 ブラックシークエンスをサイドの方に回ってみてみましょう。いや、箱ですね。で、LX のボディサイズはですね、全長5080、全幅1980、全高1910と、全長5メーターオーバー、全幅も約2メーター、全高も約2メーターと、いや、でかいわけだって感じですね。ランクルとね、サイズは似てると思います。そしてフロントサイドの方に寄っていきますが、この厚みもすごいですよね。そして21インチのアルミホイルが標準装備となっています。で、サイドのね、スカートのところにステップがついていますが、これ標準装備となっています。そしてね、ドアミラーがブラックになるのもブラックシークエンスの専用装備となっています。そしてね、リアサイドの方に回っていきますが、ガラスエリアもね、3列あるんでね、広いですよね。そして L 字型のリアコンビネーションランプがあって、このいかついですね、モデリスタの2本出しのマフラーとリアスカートがついています。そしてね、リアコンビネーションランプとかガーニッシュなんかもブラックシークエンス専用のブラック塗装のものになっています。そしてこちらはバックフォグですかね。そしてモデリスタのいかついリアスカートと2本出しのマフラーなんですけれどもね、このマフラーの音聞いてみましょう。もっとのぶとい音がするのかと思ったらね、結構クリアなサウンドですね。さすが 5.7 リッター V8 エンジンって感じです。続いて、LX570 ブラックシークエンスの内装を見てみましょう。ドアのね、鍵穴が見えるタイプっていうのは、ね、意外でしたね。この辺も設計年度の、古さから来ているのかもしれないです。で、ドアの内側なんですけれどもね、これもたっぷりとした、本革があしらわれています。この辺もソフトパッドで、これ本木目ですね。これもブラックシークエンス専用の縞木がついています。そしてね、このダイヤモンドステッチとかも専用装備となっています。この辺もね、ピアノブラックになってるし、ウィンドウスイッチもメッキ加色されていて、さすがにね、質感問題なしですね。で、この辺はハードプラになっています。で、カーテシランプもついていますね。そしてドアヒンジなんですけれども、 LX はね、なんとプレス製ですね。で、 LS とかね RX は鋳造ヒンジになっているんですけれどもね、この辺はね、ベースのランクルと共有しているからでしょうかね。続いて運転席の方を見てみますが、フロア高が高いんですよね。なのでステップを1段踏んで登るような感じになりますがね、ステンレス製のスカーフブレードがついていて、アクセルペダルは吊り下げ式ですね。それではステップに足をかけて A ピラーのグリップを掴んで乗り込んでみましょう。よっこら小1で、ドア閉めた音聞いてみましょう。はい、ズムっていうね、重い音がしますね。で、レクサス LX570 の運転席前景はこんな感じですね。
これもね迫力すごいですよね。この辺はやっぱねランクルとかとも全く違うね内装のデザインになってますよね。もう威風堂々って感じですね。 LS なんかとはねちょっとまた違う、ちょっと世代が古いんでねデザインのテイストも違いますけれども、これはこれでね迫力あっていいですよね。で細かく見てみましょう。まずですねこちら 12.3 インチワイドのナビディスプレイですね。レクサスの中では最大のものになっているので、この辺もね質感が確保されていますね。ただタッチ操作にはね対応していなくて、こちらのねジョイスティックタイプのもので操作すると、これはね前期型の RX と同じですけれどもね、この辺はねちょっと古さがあるかなという感じはします。でこのようにね2画面分割で、左側を地図、右側を拡大の違う地図とか、表示を変えることができると、この辺のね多機能さはすごくいいと思います。そしてねここにはね本木目、縞木の本木目があしらわれています。そしてねアナログ時計がついているのをね高級車前としてますよね。これね GPS ね連動で、狂わない時計ですね。でこの辺はピアノブラックになっていて、スイッチがね結構あるのがねちょっとね設計の古さを感じるかなと。でハザードランプがこんな感じで、最近ねなくなりつつあるメディアのスロットがあるのはいいですね。これブルーレイも見ることができます。でマーク・レビンソンついてるので、このロゴのところを開けると、SD カードのスロットになってますね。そしてその下はまたね目隠しの、パネルがついていて、ここに USB のソケットとか 12V のシガーソケットなんかが、隠されていますね。この辺もねなんか古き良き高級車って感じでいいと思います。こう目隠しがねちゃんとねこういう細かいスロットのところについてるっていうのはねいいですよね。余計なものは隠しておけると。そして、先端コンソールにもね縞木のパネルがついているのはいいですね。でこれも目隠しがしてあって、カップホルダーがあると。で電動パーキングブレーキついていますが、ブレーキホールドないと。これもね設計年度の古さからかと思いますけれども、残念オブ残念のポイントですね。これ大きなマイチェンとかもしてないですからね LX は。そして、このゲート式の、シフトノブですね。この辺もねごっつい感じでガチャガチャ入れる感じはいいですね。そして古いタイプのですねコマンダーコントロールですね。リモートタッチってやつですかね。エンターボタンが横についていて、ジョイスティックの上を押し込んで決定することもできます。そしてねここにはねさすがランクルベースになっているんで、本格的な4駆のね、いろいろ切り替えのスイッチが並んでいます。こちらにはねシートヒーターとシートベンチレーションの機能がついていて、オートにしておくとねクライメートコンシェルジュといって、気温とかねシート表記の温度を判断して自動でシートヒーター、シートクーラーつけてくれるというものになっています。そしてステアリングヒーターも完備されていると。そしてねこれもまた4駆の操作系のダイヤルですね。あとはスポーツモードとかのドライブモードセレクトもついています。この辺のねダイヤルの質感なんかもいいですよね。でスポーツ、コンフォート、ノーマル、スポーツ S プラスとドライブモードをね選択することができます。そして、LX にはですねアクティブハイトコントロールというのがついていてですね、車高を上げ下げすることができます。悪路走行時なんかはですねフロントが最大で 50mm、 リアが最大で 60mm、車高を上げることができるという、かなりね本格的な悪路走破性能を有しています。そして、センターコンソールボックスですね、こちらを開けるとですねなんと、クールボックス機能がついていると。こちらね中に、ペットボトルとか入れておくと冷えるというやつですね。これは嬉しい機能。続いて助手席の方を見てみましょう。助手席のねトリム上部もステッチ付きのね合成規格で覆われていて、マーク・レビンソンのスピーカーもね、A ピラーについていて、縞木の本木目のパネルがついていて、この辺もね全部ソフトパッド。ただグローブボックスの中は肝仕上げされていませんでした。これ意外でしたね。はい、続いてステアリングホイールなんですけれども、こちらね世代の古いタイプですね。RX とかと同じような形になっていますが、こちらもね本木目と本側のコンビネーションのステアリングになっています。これはね見た目にもいいですよね。でパドルシフトも完備されていて、クルーズコントロールはレバーで操作するタイプですね。これも RX と同様となっています。続いてメーターなんですけれども、二眼のねオーソドックスなものに中央にね 4.2 インチのマルチインフォメーションディスプレイがついています。この辺はねちょっと古臭さを感じるところですね。でいろいろモードを切り替えて表示することができますが、いかんせんね今見るとちょっと、液晶画面ちっちゃいですよね。大きなマイナーチェンジなども行われていないので、このままフルモデルチェンジまで、この状態じゃないかと思います。そしてねちょっと取り忘れましたが、ヘッドアップディスプレイも完備されています。ステアリングの右側にはですね、いろいろなスイッチがあって、このボタンなんだろう、乗降ボタンですかね。乗り降りしやすい高さに車高が変わるのかな、これちょっと分かんなかったんですけれども、あとねヘッドアップディスプレイのスイッチとか、あとここにね、蓋があって ATC のスロットがあると。 RX だとねここも肝仕上げされてるんですけどね、 LX ではなってないですね。
でエンジンのスタートスイッチがここにあって、ここにもなんかいろいろスイッチがあって、ステアリングのね、テレスコチルトは電動になっています。これはいいですよね。はい、続いてオーバーヘッドコンソールを見てみましょう。ミラーはね、フレームが小さいタイプになっていますね。ただデジタルインナーミラーは装備されてないみたいですね。で、ルームランプはもちろん LED でタッチセンサー式になっています。これが手動なんですね、これは。でムーンルーフもついていると。そしてねバニティミラーのチェックなんですけれども、ちゃんとね照明も LED でついていると。 LX ではねちゃんと LED なんですね。そしてヘッドライニングもなんと肝仕上げされていて、こういうところのね質感は本当に抜かりなしです。続いて後席を見てみましょう。ドアノブもねメッキされていていいですよね。で後席ドアを開けるとこんな感じ。さすがにね後席ドアも抜かりなしですね。この辺もソフトパッドになっていて、ツイーターとねスピーカーのリングもね大きいの2つついてますよね。でここも本木目になっています。でクロスステッチになっていて、グリップも立派なものがついていると。でサンシェードもついています。そしてねこちらマーク・レビンソンのねロゴ付きの大きなスピーカーがついていて、カーテンシランプも後席にもしっかりついているという形になってます。そしてねスカッププレートもね金属のものがついていていいですね。でこれを押すとシートスライドしますね。電動後席シートがついているということになっています。それではねステップを一段踏んで、乗り込んでみましょう。よっこらしょ。でドア閉めた音、こんな感じですね。はい。でこちらね、リアエンターテインメントシステムがついてるんでねモニターがついてますね。で後席の足元は拳2つ分ぐらいありますね。運転席の下にはね足先はちょっと入らないですね、これは。でシートバックポケットは運転席助手席両方ともついています。で、ね、フロアがねフラットなのはいいですよね。こういうところはね良いかと思います。でシートはですねこのようにアームレストコンソールがすごい立派なものがついてますよね。で2列目にもシートヒーターとシートベンチレーションまで完備されていると。こういうところはね高級車前としてていいですね。王者の風格って感じですね、これは。でエアコンの操作パネルもあって、ここを開けるとリアエンターテインメントシステムのリモコン格納のこれ穴ですね。でちょっとした収納になっているという形になっています。そして、アームレストのところには、ドリンクホルダーも2口ついていると格納式になっています。そして、先端コンソール後端にはですねエアコンの吹き出し口と、こういうところにもね縞木のオーナメントパネルがついていると。でその下にはですね、HDMI とか、イヤホンジャックなんかがついています。これねリアエンターテインメントシステム用ですね。でここに、シガーソケットもついているということになっています。そして、ルームランプは LED ですね。でこのね大きな、リアエンターテインメントシステムついていますね。これ角度はねこんな感じで変えることができます。ここでねブルーレイ見たりいろいろテレビ見たりとかもできるということですね。続いてラゲッジスペースを先に見ちゃいましょう。もちろんねパワーバックドアになっています。そしてねこれはねイージークローザーと上下挟み込み防止機能付きと、 LX ぐらいね大きなね L サイズの SUV になると上下2分割式でこう開閉するタイプになります。これはね BMW の X7 とかでもそうでしたね。はい、このように上下2分割で開くと。でここに腰掛けることもできるという形になっています。そしてですね今この状態だと3列目のシートが跳ね上げ式で格納されていますが、これね電動で戻すことができると。こちらのスイッチを押すと、はい、このように自動でねこう戻ってくるのはいいんですけれども、これね格納するときは全部ね電動でいくんですけど、これね残念ながらですね起こすのは手動と。こういうところはねちょっと中途半端だなと思いますね。このなんかねつり革みたいなやつを引っ張って起こすと、ここだけなんかちょっとなんか手動っていうのはね高級車前としてないなと思うところではあります。でヘッドレストも倒すと、ここね磁石でねこうカチッてくっつくと異音が発生しないようにはなってますね。ブラブラして。
はい、こっち側も起こして磁石に乗って固定して、でヘッドレストも手動で起こすという形になっています。この状態だとね、さすがに荷物はほとんど積めないですね。でフロア高も高いですからね。続いてはね、ちょっと3列目にせっかくなんでアクセスしてみましょう。2列目はね、このように跳ね上げ式で、格納すると3列目にアクセスできるようになります。ただね、アクセスもちょっとフロア高が高いんで、よっこらちょっとやっぱ乗り込む感じにはなりますね。でこのように3列目に乗り込んで、2列目シートを戻して、さらにこれを起こすと。そうすると3列目の芯の広さにはなるんですけれども、結構ねシートバッグ起きてる状態ですが、拳 1.5 個分ぐらいあるけど、これ多分ねもうちょっとね直角状態になってるんで、背もたれはもう少し倒すことになりますが、何しろですね、フロアとですね3列目のシートの座面がめちゃくちゃ10センチちょっとぐらいしかないんで、ももの裏が浮いちゃいますね。なんで体育座りみたいな姿勢になります。一応ね3列目も3人掛けにはなっていますが、ちょっと大人が長時間乗るにはかなりしんどいかなという感じです。で、ここにねドリンクホルダー2つあります。ここはハードプランになっていますが、窓自体は結構広いんでね、開放感自体はあります。でここにもねちゃんとエアコンの吹き出し口もついていて、快適性も確保されていると。で、こっちにルームランプもついていると。ただね、座り心地というかね、座った感じの広さ自体はやっぱ CX8 の方がよっぽどまともに座れるなという感じはあります。といった感じでレクサス LX570 ブラックシークエンスの内外装を見てみましたが、いかがでしたか。個人的な感想としてはですね、やっぱね威風堂々とした、レクサス最大の SUV ならではの迫力、質感、ちゃんと確保されているなと思いました。手に触れる部分の質感が高かったり、やっぱねドバイとか中東とかでね支持されている、ラグジュアリー SUV で信頼性も高いというところはね、やっぱ海外で人気だけに盗難率もめちゃくちゃ高いという人気車種になって、悪い意味での人気車種にもなっちゃってるんですけれども、リセールバリューもめちゃくちゃいい車なので、盗まれない環境に置いておけるお客さんであれば、買うとね資産価値も高いかなと思います。3列シートあるにはあるんですけれども、これね2列シートの5人乗り仕様もあるので、3列目使わないよという人はね、最初から5人乗り仕様にしておけば、ラゲッジもね、3列目が畳まれてない状態になっているので広く使えるというメリットもありますね。3列シートにしても2列シートにしても価格は変わらないので、用途に合わせて、買われるといいんじゃないかなと思います。次回はねこちらの LX570 ブラックシークエンスの試乗ドライブフィール編をお届けします。それではあなたの物欲を刺激する車買うチューバーワントップチューブ、次回もお楽しみに。